置いてきます。待って、逃げない逃げない逃げないで。コタちゃん、なんでよ。こっち向いとって、こっち向いとって。そんなんそんなん。コタちゃん。怒らないでしょ。なんで。大体乾いたらいいよ。
はい、どうもありました。